皆さんおはようございます。ちょっとね最近動画サボってるんですよね。いやサボってるっていうかね、いろいろね、まあ、仕事もしなきゃ食べていけないし、8月はねなんかいろいろね、あの私も10年ぶりくらいかな、10年もっとかな、バーベキューにね参加したり、まあ、全部は参加できないですけどね、ちょこっと顔出したり、あと私が船を置いているところのね、ちょっとね関係でいろいろやんなきゃいけないことがあったり、あっという間に終わっちゃいましたね。9月もその余波でね、あまずいです。あ、まあ、ちょっと今一つやんなきゃいけないことを思い出したんですけどね今日早めにやんないとね。それでね、実は加山さんにもね、パソコンいつになったら開けるんですか箱って言われて、いや実は開けましたやっと数日前に。ただね、まだ設定終わってないんですよ。っていうのはね、今回の PC はまあ最新の CPU で、まあ、性能もっと上のはあったんですけど、まあうちの元従業員がねヒャヒャヒャ電気で働いてるんで、まあ、彼のところからね、まあ、なるだけ物を買ってあげたいんで、まあ、あえてスペックが低いやつをね買ったんですね。まあでも彼安くしてくれるしね、ちゃんとフォローしてくれるんで、でそれはね、量販店モデルなんでついてくるあとモニターがこれなんですよね。まあ23インチで、まあ、性能悪くないですよ。これなかなかいい LED のモニターなんですね。あの視野角も画角もすごく広いし、なんとか方式っていうのを使ってるやつですから。だけどタッチパネルじゃないんですよね。で私 Windows 8はね絶対タッチパネルで使いたかったんですね。でね、デルから出てるモニターのね、S-2340T ってなんですけど、これなかなかいいモニターなんですよ。ウェブカメラもついて、あとステレオスピーカーもついて、あと、ハブ機能もついてるんですね。で、まあ、お値段がちょっと高くてね、56,980 円なんですけどね。ただ今モデル末期で、これもモデルチェンジします。で今格安なんですよね。だから今まあ、新しい CPU 積んだ PC とこのモニターを選択すると1万8000円とかそのくらい値引きになるんですよね。 でも私はもうこの量販店モデルを量販店で買っちゃったんでね、まあ、このモニターが1個余ってるんですけど、まあ、ダメ元で、ね、デルに電話してみたんですよ。でこういう理由でモニターを増設したいんだけども定価で買わなきゃいけないのって。そうするとね、やっぱりデルのサポートセンターっていうか、そういうとこって国外に多分あれでやってるんですよね。韓国かなんかにあるんじゃないですかね、そのセンターはね。それで、まあ、韓国籍の方だと思うんですね。金さんって言いましたから、日本語ちょっとねたどたどしかったんで。でもねちゃんとね割引してくれましたよ。結論から言うと結構引いてくれました。今ねこのデルのドットコムで見ると定価になってるんですけど、つくもで今キャンペーンやってますよね。でもそれはポイントは5000ポイントぐらいついて5万1000円だから実質よく4万6000円くらいですかね。それよりも安かったんですよ、正直な話。言ってみるもんですね。ちゃんと直販で対応してくれました。まあ、まだこれがねそれで届いてないですよね。だから Windows 8はねタッチモニターで私は使いたいんで、実はまだ開けなかったんですね。まあ、今度なんかね、今度は改悪だと思いますね。要するにマウスで使いやすくするんでしょきっとね。まあ、これもねよくある話で、人間の方がその技術の進歩についていけないですよね。それでブーイングするんですよね。要するにね、大多数の人はついてこれないから、私はそういうの嫌いなんですけどね。だって人間の方がついて機械についていかなきゃダメですよね。で私は最初からタッチモニターでタッチパネルで使います。 Windows 8はね絶対に。まあ、なんか今度マイナーチェンジっていうかね、あれするんで、少し使いづらくなるんでしょうけど。あとね本当はねこれもねアップしたいんですよね。風防風対策ね、これ分かりますかね。これ GW66V ですけど、これねこれ私スポンジです。これ何かというとね、水に濡れるでしょ、これ絞れるんですよね、これチューブってスポンジだと。タオルだと多分ね、秋葉さんはタオルで、あの方が多分風切り性能はいいんですよね。で私は全部こうやってスポンジでやってます。だから NEX の 5R もねこういうふうにスポンジです。わかるかな、こういうスポンジですね、これね。スポンジで私はやってるんですね。まあ見た目もあるんですけどね。でこのスポンジって何なのって、このスポンジね、まあ、隙間テープってよくあるじゃないですか。あれとよく似てますけどちょっと違うんですよ。これカーオーディオなんかをね、こう車外のつけるときに隙間を埋めるテープです。裏両面テープがついてましてね。でこれのその両面の部分はねマイクのところだけ切って、それで貼ってます。これ簡単なんですね。両面テープいちいちこう切ってペタペタやる必要はないんで、またこれについてはねそれだけで動画上げます
実はね、その今プリンターがちょっとね、あの死んじゃって、というのはどういうことかっていうと、ルーターですね、無線 LAN のルーターを経由して、複数のパソコンで共有してるんですけど、ちょっとこの間その配線引き直してる時に電源が落ちちゃってね、なんかまたドライバー入れ直したんですけど、うまくね機能しなくて、今プリントアウトできないんですよ。で、昨日それで一日ねバタバタしてまして、全然仕事になんないし、まあ困ってますよもうね、もう年寄りなんでね、こういうもうメカに弱いんで、まあね、まあ今日もちょっとそれなんとか設定しなきゃいけないんでね、まあ、今日も涼しくなさそうですけども、皆さん、あとね昨日清隆さんのねあのツイキャスとか見てたらね、遅くなっちゃって寝坊しました。今朝も朝でサボりましたすいません。それでは皆さん、今日も一日元気にいってらっしゃい。チャオ。